りあえず壊滅は免れたようですが、被害は甚大のようですね。栄華を極めたあの里は哀れだが、柄にもない。やはり未練がありますか、あなたでも。いや、まるでないよ。そろそろ行くぞ、貴様。止まれ。里に侵入した不審な輩がいると思ったら、まさかお前たちとはな。内海たち、星が聞きさめ、畑かかし。お前たち、里に来た目的は何だ。探し物を見つけに来ただけです。探し物？なんだそれは。それをあなたに教える必要はない。戦闘開始。さすがにやりますね。なんてやつだ。術のスピいいでしょう。なぜ内派一族が最強と謳われ恐れられたのか。シャリンガンの本当の力を見せてあげましょう。まさか。つくよみの世界では全ては俺が支配する。これから72時間あなたを刀で切り続ける。Huh?
れを耐え切りましたが。探し物とはナルトの中の九尾のことか。動いているのはお前たちだけじゃないのは知ってる。組織名は暁だったか。イタチさん。ああ、カカシさんは連れていく。何者です？木の葉の気高き青い猛獣マイトガイ。なんて格好だ。珍獣の間違いでは？貴様、残念だがこれ以上はナンセンスだ。帰るぞ。せっかくうずいてきたのにしょうがないですね。この葉崩しが終わって里がようやく落ち着いてきた。そんな時、エロ仙人が綱手って人を探しに行かないかって誘ってきた。でもな、俺っては修行が忙しいからな。旅の間に千鳥よりすごい術教えてくれんの？だよ、それは先に言ってくれよ。新しい術のためならどこでも行くぜ。新しい術を教えてもらって、サスケもカカシ先生もびっくりさせてやるってばよ。お、気合い入っとるな。よっしゃ、いざ。うちはイタチ、あいつがこの里に帰ってきていただと。そしてナルトを追ってる。このままじゃナルトが危ない。間に合ってくれ。あいつが近くにいる。うちはイタチ。修行してやるっつうからついてきたのに、一人で宿探せなんてひでえってばよ。まっ、サスケ？違う、誰だ？こんなお子さんにキュービーがね。ナルト君、一緒に来てもらおう。イタチさん、ちょろちょろされると面倒ですし、少々痛めつけておいた方が。ん？久しぶりだな、サスケ。サスケ？ほう、あなたによく。一体何者です？俺の弟だ。たち、倒すためだけに俺は生きてきた。お前は
い加減にしやがれてめえ。さて、それでは九尾のお子様を。そこまでだの。エロセニ、あなたはあの三人の。お前らはここでわしが始末する。イタチさん。ああ、相手が悪すぎる。ここは引くぞ。私の腕を封印するとは、この痛み。早くあいつに綱手にこの腕を治療してもらうしかないよね。オロチマルさん、綱手様の居場所が分かりました。どうやら短冊街にいるようです。短冊街。しかしうまくいくでしょうか。良薬は口に苦いものなのよ。意識を失ったサスケを助けるために綱手探しを再開したんだけど、どうやらエロ仙人はその捜索期間を利用して俺に新しい術を教えてくれるらしい。待ってました。エロ仙人が教えてくれるのは打線眼っていう術で、何か得得すんのがすげえ難しいらしいんだけど、絶対ものにしてみせるってばよ。よっしゃ、こんな術、3日もあれば完璧にマスターしてやるってばよ。この術はあの四代目火影が残した忍術だ。そう簡単にいくかの。四代目火影か。よし、やる気がバリバリ出てきたってばよ。短冊街に着いた僕たちは問題なく綱手様と出会うことができた。さてオロチマル様、この希少な荒そうな方とどのような交渉をされるおつもりですか。ずいぶん久しぶりじゃないかオロチマル。綱手、単刀直入にお願いするわ。この腕直してくれないかしら。もしこの腕を直してくれるのであれば、お前の愛した最愛の者たちを生き返らせてあげるわ。な返事は後日でいいわ。よく考えなさい。螺旋岩の修行を始めて結構経ったってのに、なかなか得得できねえってばよ。エロ仙人は俺をほったらかしにして情報集めに行っちまうし、俺ってばまだ諦めねえぞ。チャクラを圧縮してとどめる。言葉じゃ簡単だけどうまくいかねえ。この術は
あの四代目火影が残した忍術だ。へっ、俺は諦めねえぞ。絶対に得得してやる。なんでエロ仙人ってばこの人を探してたんだろう。え、次のほかげになってもらう。どういうことだよ。しかもこの女ってばそれを断ってるし。それどころかほかげはみんな無駄死にしたとか言いやがる。うるせねってばよ。ほかげなんてクソよ。馬鹿いがやりゃしないわ。てめえ、俺の前でじいちゃんや四代目を馬鹿にするようなやつ、女だからって関係ねえ。力いっぱいぶん殴ってやる。木陰をバカにしやがって、絶対許すわけにはいかねえ。ふん、こう見えても三人の一人に数えられたこともある。下人相手に本気もないな。これ一本で十分だ。ふざけんじゃねってばよ。いって、なんだこいつ、すげえ力だってばよ。おい、カキ。気絶する前に一つ聞いておく。お前はなんでほかげの名にそこまで噛みつく。ふん。俺ってば、お前と違って、絶対ほかげの名前を受け継ぐんだ。俺の夢だから。ふ。砂で、お前に何があったか詮索するつもりはない。だが一言だけ言っておく。歴代のほかげたちはただ死んでいったわけではない。乱世を治め、里を繁栄させる、その理想、その夢に命を懸けた。お前も本当は分かってるはずだ。夢と理想。オロチマルの腕を治せば、私の愛したものが帰ってくる。もう一度抱きしめることができる。そう思っていたのに、私はあいつと出会ってしまった。渦巻きナルト、あいつの言葉が私の心を揺らす。私はどうすればいい。
あいつのあの目、あの言葉、なぜあそこまで似ている。おかげは俺の夢だから。ナキだ、私は。さあ答えを聞こうかし。私の腕を治すのか治さないのか。おかげは俺の夢だから。さあどうなの。ふん、ありえないな。断る。何？交渉決裂ですね。仕方ないわね。こうなったら力ずくでお願いするしかないよね。ろくでもねえお前らは今ここで潰す。カブト、やれやれ。体術はあまり得意ではないんですがね。戦闘開始。なるほど、さすがは
三人の一人。こいつ。ですが、さっきの攻撃であなたの筋肉に少し、これで今までのように動くことはできませんよ。さて、それじゃそろそろ、蹴りをつけますか。お前たち、大丈夫ですか、綱手様。相変わらず目つき悪いの、お前は。久しぶりね、ジライア。そろそろお前との因縁に蹴りつけるかの。やれるものならやってみなさい。里の狂気と呼ばれていたあなたが、あんな才能のないガキを連れ回して里のために奔走するとはね。忍びの才能のないものを鍛えてどうするというの。忍者とは忍術を扱うものを指す。この意味さえわからないのかしら。かわいそうに才能がないのに抗うから、兜に似合う。忍びの才能はそんなところにありゃしねえ。お前こそまだわからねえのか。忍者とは忍び耐える者のことなんだよ。見解の相違ね。一つお前に教えといてやる。忍びの才能で大切なのは持ってる術の数なんかじゃねえ。大切なのは諦めねえど根性だ。ナルト君、君はいつもほかげになるってはしゃいでいたね。今も同じようにはしゃげるかい。何？ガキは全てが簡単だと思ってる。だから馬鹿げた夢を平気で口にする。だから諦めない。まっすぐ自分の言葉は曲げねえ。それが俺の人道だ。お前、まったく、君は僕を苛立たせるのが上手だね。もういい、ナルト、もうやめろ。死んだら夢も何もないんだよ。もういいからどけ、逃げろ。大丈夫だってばよ。俺は木陰になるまで絶対死なねえからよ。ナルト、
動開始。おかげは俺の夢だからか。最後にもう一度だけあんたにかけてみたくなった。あの子をそのままにしておくと危険ね。後々のためにもここで消しておいた方がいいわね。そうはさせない。砂でこの子だけ絶対に守る。なぜ三人ともあろう者がそんな下人のただのガキを必死で守ろうとする。この小さなガキはいずれほかげになるガキだからね。ほかげなんてクソよ。若いがやりゃ、歴代のホカゲたちはその理想、その夢に命を懸けた。ここからは私も命を懸ける。お前はこの葉隠れのためここで消えてもらう。何？里を守るのは私の義務だからね。義務？ああ。なぜ野葉隠れ五代目火影だからな。迷いを断ち切ってようやく砂で姫も本領を発揮できたようだの。あのとんでもねえ怪力でオロチマルのやつをぶっ飛ばしやがった。ふっ、やはりあいつはこうでなくてはの。砂でお前に直してもらわなくと腕を治す方法は他にもあるのよ。
何だった？この葉は必ず潰してあげるわ。その時また会えるといいわね。すごいだろう。まあ俺ってばばあちゃんの力は知ってるし、その話が嘘じゃないってのはわかるけど。けどどうした？綱手のばあちゃんが五代目火影ってのはな。なんだ不満そうだろう、ナルト。だって三代目のじいちゃんと違って気性が荒いし、しかもわがままっぽくて、その上金にルーズで陰険でバカだし。何？はあ、ちゃんとやっていけんのか不安だってばよ。よく言った。お手に出なガキ。たぶん俺ってば心配してやってんのにさ、やっぱ気性はすげえ荒いってばよ。ガキが。前に心配される筋合いはないね。ガキガキってバカにすんなってばよ。今はこんなでもいつかはほかげになってやる。ねえ、なんだってばよ。いい男になりなよ。そして立派なほかげにな。あ！よし！じゃあ帰るか。この葉隠れの里に。